よろしくお願いします。まあそうですね、前回の2016年のワールドカップ予選の時は前十字靭帯を切って参加することができなかったので、3ヶ月前に怪我してしまったので参加できなかったっていうこともあったので、なおかつそれで負けてしまったっていうのもあって、今回は本当に強い思いというか、まあその負けた日から4年間ずっとこの日のためにずっとフットサルをやってきたっていうのがあるので、まあ意気込みというか、もう本当に自分のキャリアを全てぶつける場所だとは思ってるので、なおかつ前回負けたってことでやっぱり日本のフットサル界を交代させてしまったという責任を、まあ、もちろん僕はその大会に出場することはなかったんですけど、まあ、ずっと代表チームにいてそのチームを作ってきた一人だと思っているので、その中でずっと一緒に作ってきた仲間が敗退したということで自分も同じように責任を感じているので、まあ、もちろん4年間このために準備してきたというのもあるし、その責任をずっと背負いながらやってきたという思いもあるので、今回は本当にもう勝つ、とにかくワールドカップ出場権獲得するってこと以外にはもう考えてない、もうそれしかないですね。まあそうですね、前回負けてしまったっていうのがありまして、上位5位にも入れずに、その前回の大会では優勝していて、でアジア予選でその次の大会は5位にも入れなかったっていうのがあって、まあ油断というか過信みたいなところは多分きっとあったと思うので、まあ今のチームに関してはそういうものはないですし、まあ僕自身は参加してないのでどこまでそういう部分があったかっていうのは分からないですけど、本当にワールドカップ予選っていうのは4年に1回なので、そんな簡単な試合はないし、みんながそこに思いを持ってやってくる試合なので、本当にいつも通りにいかないことが多い試合っていうのをしっかり頭に入れた上で戦うってことが大事なのかなっていうふうには思ってます。どの国もやっぱワールドカップに出たいとかって思いを持ってずっとやってると思うので、そういう思いがぶつかる大会なので、まあそういう部分で負けないように4年間準備してきたつもりではあるので、まあ自信は持って挑みたいなとは思うんですけど、まあそれが自信が過信になってしまわないようにみんなで頑張っていきたいなとは思ってます。まあそうですね、全て中東のチームということで、まあここ最近はアジアのチームどのチームもレベルが上がってきているので、まあどこがっていうのは正直言うとないので、まあイランだけは少し実力が抜けてはいるんですけど、それ以外のチームっていうのは3カ国の15カ国どことやっても力の差って大きくはないと思うので、そこはもう自分たちも分かっているので、ただ勝てない相手ではないですし、勝たなければいけない相手だとは思っているので、それは相手が弱いから勝たなければいけないわけではなくて、ワールドカップに出るためには絶対に避けては通れない相手だと思っているので、全チームなんで、どこがっていうのはもちろん各チームそれぞれ特徴っていうのはもちろんありますけど、そこまでめちゃくちゃ大きく大差があるわけではないと思うので、そういう意味では全試合しっかり勝つためにゲームに挑みたいなとは思います。キルギスっていうのはまあもともとディフェンスだったりとかが堅いチーム、それから守備メインのチームで、クウェートっていうのはまあ数年前からスペインの監督が入ってきて、その中でスペインスタイルを入れる中で、なおかつまあ身体の高い選手が何人かいて、でレバノンっていうのはまあ個人技に優れた選手が多いっていう印象があるので、まあ大枠でいうと結構似たチームなのかなっていうのはあるんですけど、まあそこそういう分に個人技が得意だとか、スペイン流がちょっと入ってるとか、守備が得意なチームっていうところは多少違いはあると思うので、まあその辺はしっかり毎試合ごとにしっかり警戒していきたいなと思います。まあそうですね、日本代表っていうのは各チームの優れた選手が集まる場所ですし、スペシャリスト、まあ、点が取れる選手がいて、守備できる選手がいて、ゲームを作れる選手がいて、ドリブル選手がいてって、本当にいろんなタイプの選手がいるっていうのが代表チームの強みだと思うので、まあ、そういう選手が集まってくる場所っていうところがあるんですけど、その中で僕はどちらかというと全てオールマイティにこなせる選手だと思っているので、逆にみんなが特徴を持っている選手だからこそ、自分はあえて何でもできるから、そういう人がちょっとできないようなこととかを助けていきたいなっていうふうにはいつも思っているので、それはピッチ上での役割っていうのが、やっぱりそのみんなができないことをやるっていうのが代表チームにとって自分の一番の役割かなっていうふうに思っています、まあ、あとピッチ外のところだったりとかっていうのは、やっぱりもう年齢も年齢ですし、かなり年齢も上の方に来ているので、リーダーシップとまでは言わないんですけど、まあ、そういうなんだな、チームを引っ張っていく役割の選手は一人だとは思っているので、そういう部分っていうのは期待されていると思うし、必ず自分が
やらなければいけない仕事の一つだとは思っているので、そういう部分ではしっかり、まあ、ピッチの中でもそうですし、ピッチの外でもしっかり自分の役割は果たしたいなとは思っています。まあ、僕たちは4年前ワールドカップ予選で負けてしまったことによって、ワールドカップに出れなかったことがあのフットサルの人気を停滞させてしまった大きな要因だと僕たちは自覚してますし、そこに対しての責任から逃れるつもりもありません。やっぱりマイナースポーツにとってあの代表チームが勝つってことは本当に一番と言っていいぐらい大事なことだと思っているので、そこの機会を逃してしまったってことは本当に自分たちがこれからもずっと抱えていかなきゃいけない問題だと思ってました。でこの4年間そこでもう一度自分たちがフットサルに明るい未来を取り戻すには、やっぱりワールドカップに出て勝つってことが一番大事だってことが僕たちは本当に強い思いを持って4年間やってきました。でその集大成を見せる舞台だと思ってますんで、この4年間で僕たちも成長したんですけど、きっとアジアのチームもそれぞれ成長してきてはいるので、簡単な試合は一つもないと自分たちも思ってます。だからそれを乗り越えるためには皆さんの応援っていうのが僕たちにも必要なので、ぜひ応援してほしいですし、一緒にワールドカップの出場権を勝ち取って、もう一度フットサルが輝く未来になるように頑張ってやっていきたいなと思ってますので、応援よろしくお願いします。高評価とチャンネル登録をよろしくお願いします。